Bonjour. ねえ、笑いと拍手が足りねえ。今日はゴミみたいなおめえらから笑いの取り立てにした。おい、お前笑わなかったらお前が持ってるハイヒール全部へし折って全部パンプスにするからな。笑え。今日はここでお前らに小話を一つ出す。俺さ、闇金やる前、三股又三ってやつのバーでバイトしてたんだよ。で、三又がこう言ったんだ。店の空気が悪いから観葉植物買ってこいって。俺観葉植物買って店に置いてた。そしたらさ、水やるのめんどくせえからほっといたら観葉植物枯れたんだよ。だから三又がこう言ったんだ。おい、枯れてるじゃねえか、買い直してこい。水やるのめんどくせえ、養分やるのめんどくせえ、だから俺造花の観葉植物買って置いたんだ。そしたら三又、どうしたと思う？毎日その観葉植物に水やってんだよ。おい、あいつバカか。それでこう言ったんだ。観葉植物っていいよなって。そのお店2年前に潰れたんだよ。その時俺荷物を取りに行ったら、その観葉植物枯れてたんだよ、造花なのに。おい、笑え。お前次笑わなかったら口にする飲み物全部エメラルドマウンテンにするからな。俺さ、去年の11月主演の舞台やってたんだよ。2時間の舞台で1時間40分出ずっぱり、叫びっぱなし、声はかれ、薬を飲んで注射を打ちながら舞台に立ってた。そしたら2行しかセリフのねえ女優が声枯らして声潰れてんだよ。で、楽屋でずっと蜂蜜飲んでんだ。俺はそいつにすげえイライラしてた。そしたら千秋楽終わって、その女優が俺にこう言ったんだ。俺のことが好きだって。俺さ、その女優とホテルに行ったんだよ。そしたらベッドの上でめちゃくちゃ声出てんだよ。おい、蜂蜜の効果遅くねえか。千秋楽やったの4時だぞ。4時に飲んで蜂蜜効いたの深夜4時、12時間かかってんのさ。足りねえ、蜂蜜の量と笑いが足りねえ。おい、お前次笑わなかったら隣のやつの右足とお前の左足、靴ひもカチカチに結んで離れねえようにすっからな。また笑いたくなったらポリプロライブへ来い。どうもありがとうございました。